不動産屋さんの階段です。不動産は大体の場所が分かれば特定されてしまうので、この点はざっくりとお話しさせていただきます。そのお話を提供してくださった方を仮にイニシャルで N さんとしておきますが、彼女が愛知県に住んでいた10代の頃の体験談だそうです。ある日 N さんはアルバイト先で奇妙な噂を耳にしました。それは知立市から名古屋に向かう一般道路の途中にあるイニシャル V から始まるホテルがあったそうなのです。その噂は V ホテルの部屋には隠れてお札が貼ってあるとか、何号室に泊まると怪奇現象に襲われるというものでした。それも仲間の知り合いで体験した人がいたとかで本当らしいというのです。その話自体がどこまで信憑性があるか分かりませんでした。でも若い N さんは興味津々だったそうです。N さんはまだホテルに行ったことがなかったので、当時付き合っていた彼氏に頼んで一緒に来てもらうことにしました。そのホテルは街道に面して建っており、この手のホテル特有のゲートをくぐり、駐車スペースに車を止めて、そのまま受付に向かいました。N さんたちは少し拍子抜けしたそうです。というのも建物全体からも受付付近からも特に特別薄暗いとか空気がよどんでいるとかさも怪奇現象が起きそうな雰囲気は全くありませんでした。ただそのホテルのある特定の部屋がやばいと聞いていたので、とりあえずそのやばい部屋の番号を選んで鍵を受け取ったそうです。N さんと彼氏がその部屋のドアを開けて中に入ると、ちょっとさっきまでとは空気が違うかなと感じたそうです。でも気のせいといえばそれまでで、特におかしなところもなく、よくあるこの手のホテルの部屋でした。それで怖いもの見たさで来たわけですが、N さんは内心ほっとしたそうです。そして2人はあの噂自体本当なのかなという感じで安心しきっていました。でも N さんは後でこの部屋に来たことをすごく後悔することになりました。しばらくテレビを見て時間を潰し、そろそろ寝ようかとなり、先に彼氏がシャワーを浴び、その後に N さんが浴びることになりました。N さんはバスルームに入り、シャワーで体を洗い始めたそうです。温かいシャワーで体がすっかり温まり、リラックスしていくと、曰く付きの部屋にいることをすっかり忘れていたそうです。そしてさあ出ようと思い、シャワーの蛇口を閉めた時です。突然パッとバスルームの照明が消えたそうです。なんでと思うと同時に、閉めたはずのシャワーが勢いよくザーッと出てきました。N さんはびっくりして真っ暗なここから早く出ようと思い、急いでバスルームのドアを開けようとしました。ところがドアが開かないのです。ドアを叩いて何とか開けようとしたのですが、それでも全く開きません。真っ暗なバスルームの中で一人 N さんはパニックになりました。N さんは焦ってドアをどんどん何回も叩いたので、彼氏がやっと気がつき外側から開けてくれたそうです。彼氏が少し驚いた顔で、どうしたんだよというので、N さんは咳を切って今あったことを話しました。急に電気が消え、止めたはずのシャワーが出てきたことを言うと、彼氏は一人で電気消してガタガタ何を騒いでいるんだと思ったというのでした。N さんはバスルームの中にいる自分が電気を消すわけがないのだからおかしいと思わないのかと彼氏に腹が立ったそうです。でも N さんは泊まりに来て喧嘩をするのも嫌だったので我慢したということでした。この時すでに少し不穏な空気が2人を包み始めていたのに N さんは気がつきませんでした。夜も更けて疲れていた2人はその後すぐベッドに入り、彼氏が右側に N さんが左側にそのまま寝たそうです。どれくらい寝ていたのでしょうか。ふと N さんは自分の左足がベッドの端からストンと落ちるのを感じ目が覚めました。それですぐ左足を元のベッドの中に戻したそうです。自分の家の布団ではないし、慣れないベッドでそれも端っこに寝ていたので、うっかり足を出してしまったんだろうと思いました。
そしてすぐ眠りに戻ってしばらくすると、また左足がベッドの端からストンと落ちてしまいました。ああ、まただとは思ったのですが、すぐ足をベッドに戻し気にせず眠ったそうです。ところがその後も左足がベッドから落ちるのです。そして何度足を戻してもまたベッドから落ちてしまうのでした。さすがに N さんもなんでだろう、寝ぼけてるのかなと不可解に思いました。そしてもっとベッドの中央に寄ろうと思い、体をずらそうと思った時でした。突然ものすごい力で左足を引っ張られたそうです。N さんは何が何だか分からず、必死にベッドのつかまれるところを片っ端から掴んで抵抗しましたが、何かが N さんの足をぐいぐい引っ張ってベッドから引きずり下ろそうとしているのです。とっさに N さんは隣に寝ている彼氏に助けを求めようと視線を向けました。まさにベッドの下に下ろされる直前に N さんは彼氏と目が合ったそうです。N さんはその時の彼氏の表情を今でもはっきり覚えているそうで、N さんを見る目は恐怖でいっぱいでした。そして彼氏も体が動かない様子で、時計が止まったかのようにピクリともしていませんでした。N さんはその後のことは覚えていないそうで、ベッドの下に落ちた後は意識がなくなってしまったそうです。気がついた時は朝になっていました。N さんも彼氏も昨夜、おのおのにどんなことが起きたか話したそうで、彼氏にはあの後、女の霊が上に乗っかってきたそうで、その後は N さんと同様、気を失ってしまったそうです。N さんは今でもその時のことを思い出し、若気の至りとはいえ、なんて危険なことをしたのかと思うそうです。そのホテルは調べたところ、もう今はネットの検索でもヒットしないので、廃業したようでした。ひょっとして、もし建物が廃墟のままだとしたら、知る人ぞ知る心霊スポットになっていたのかもしれませんね。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。